いいラインだね。そうそうそう。で、根っこの方を切って、そうそうそう。はい。あ、そうじゃないですか。あ、今食べれる。今も食べて。ないっすよ。うまいってんだよ。だってあんな高級だもんね。けど、まあ、うまい。